ション先輩だこ。プルプルプル、プルプルプル、プルプルプル。もちもちあ、もしもしねえ、対抗してくんな船長より可愛い声出すな船長が一番重い声なんだやめろ勝つな優勝するなマリンしか勝たんどうしたの？なんか声聞きたくなっちゃった。久々に。かわいい女みたいな連絡してきたね。なんか聞きたくなっちゃった。なんか。声聞きたくなっちゃったの。もう重い声出す返せこれ、その声返せよ返せ船長に。取るな返せ。面白い。